なんでくしゃみって出るの？今日もいいお天気。小春ちゃんとジジくんは幼稚園のお庭で追いかけっこをしていました。ジジくん、こっちこっち。小春ちゃん、待て待て。二人が庭の花の近くを駆け抜けたとき、クッション。ジジくん、大丈夫？ヘクシュン、まただ。ジジくん、風邪ひいたの？なんだか鼻がくすぐったくなって。小春ちゃんもジジくんもなんでくしゃみが出るのかわかりません。変なの。なんで出ちゃうんだろう。うさぎ先生に聞いてみようよ。先生、ジジくんがくしゃみをしたの、なんで？お花を通った時にいきなりヘクシュンって。ふふ、それはね、体が自分を守っているサインなんだよ。体がサイン？二人はきょとんとしています。うさぎ先生は紙芝居を使って説明してくれます。例えば、お花の中に塵やほこりが入ったら、体は大変って思うの。それを早く出そうとするために、くしゃみをするんだよ。ヘクション。お花の中の汚れを飛ばしてるの？そう。いらないもの、出ていけって体が頑張ってるんだよ。僕、頑張ってたんだね。そうよ。くしゃみは体を守るヒーローなんだよ。ヒーローか。かっこいいね。小春ちゃんとジジくんはくしゃみをちょっとだけ自慢したくなりました。またお花の近くを通った二人。ヘクション。また出た。ジジくん、お口を押さえてくしゃみができてすごいね。ばい菌を他の人に飛ばさないために、くしゃみをするときは必ずハンカチや腕でお口を押さえないとね。ヒーローはマナーも大切。ヒーローパワー発動だ。くしゃみは体を守る大事な仕組み。周りの人を守るマナーもヒーローには大切です。二人は今日も体の不思議を一つ見つけたのでした。次はどんな不思議があるかな？楽しみだね。また次の回で会おうね。